小田原のね、今ね、お風呂に、3連休はね、今回は、箱根来てます。箱根じゃないよね、箱根か、最終箱根です、箱根。ネーミングがすごいね、ネーミングが。さあ、お風呂出た後は、ランチタイムです。今日のランチは、じゃん、こんな感じです。いただきます。よいしょ。あー、うめ。そしてキムチ、うん、よいしょ。これ多分普通のキムチ。うん、普通にうまい。レオがラーメン、ルイ君がカレーと唐揚げ、ニノタンはチャーハンと唐揚げとポテト。これ開けて。で、その余り物をいただく。さあ、どれ？善一さん？いや、富岡牛。富岡牛は出るの？このクッション。これ一回取ったことある。よし、やっていいじゃん。横移動の視点で難しかった。これ上がるのかも。上がるんで、やっていい。で、極力上ギリギリまででしょ。ウィーン。ここ、え、低すぎじゃね。え、なんで富岡さんでしょ。行け、富岡さん行け。で、上の方狙うんだよ。ザブダウン。え、なんで、何してんの。え、何ですよ。え、嘘でしょ。横が見えなかった。あれ、激ヒットじゃないですか、リノ。嘘でしょ。ヘタッピーですね。でも1個取って、1個。まあね、パパだったら一発でいけるわ。マジ？オッケー。いいよ、やんなくて。俺はいいよ、俺はいいよ。パパお願い。言っちゃったから言っちゃったから。じゃあ、どうぞ。俺、いきます。こういうことわかる？わかるわ。これを、こういうのうまいからね、マジで。ねえ、富岡牛さん取って。パパ、富岡、真ん中のやつ真ん中のやつ取って。わかった、富岡牛。見ますよ。まず上でやつでしょ。ストップ。パパね、こういうのマジうまいんだよ。マジ？いくよ。ここについてるの分かってる？いや、嘘でしょ。俺より下手じゃん。あー、俺より下手じゃない。パパ下手じゃん。やっぱ俺より下手じゃん。さあ、コロナ温泉はね、これで、終了です。次は、かまぼこのなんか作るところに移動します。道具が置いてあります。こちら一緒に確認していきましょう。まずすり身の入った袋ございますでしょうか。絞り終わったらこの袋もすぐに捨てちゃいましょう。この上に、はい、うまいこと被らないようになりました。こっちやるのに。できましたね。はい、ありがとうございます。手袋外して捨てちゃいましょう。ドーナツにした。結局使ってますので、すごく跳ねます。前に来て覗き込むようなことは絶対にしないようにお願いします。っていうところ、ここの博物館1階の売店でございます。いいね。さあ、ヨメイ様、どうぞ来てください。はい、ありがとうございます。はい、15、16、17、18、ね、しっかり持ってくださいね。はい、ありがとうございます。お帰りなさい。お荷物など忘れ物ございませんようにご注意くださいませ。ありがとうございます。さあ、体験終わりました。ここから試食タイムに入ります。さあ、ここで食べれるみたいです。よいしょ。え、で、サイダーとかどこで買うの？下？行こうか。じゃあ買ってくるね、みんな。レモン、みかん、桃、すごい、レモン、みかん。おー、いいねー。ルイ君も見して、作ったやつ。さあ、ちゃんと顔になってる。ほんとだ、顔になってる。レオちゃんと顔になってる。ちょっとこれ写真撮ろっか、一人ずつ。マキ、売ってるでしょ。さあ、1階に降りてきました。よいしょ。あれ、ちょ、販売売店こっちだ。飲み物、やっぱりビールはない。嘘でしょ
ビールが何だろう、あれビール向こう側ですか、お隣のビールは来たって、やっぱりじゃあ行こう、こっちじゃないってことだよね、うん、お隣たち外、あっち側指してたけど、本当、うん、めんどくさいじゃんね、すげえな、ほんとでけえ、ここかまぼこ本店、そうだね、こっち側かな、すげえなマジで、すげえ、はい、ここに、あ、ここビールだ、売ってる、売ってます、ありました、これだ、ビール3つ種類がある、こだわらえ、普通はこれかな、箱根、何がどう違うんだこれ、数年ビール、季節ビール、箱根ピルス、上品なポップの香りとほのかな、すっきりしたポップのカラメルとほのかな、うん、これでいいや、普通のこれでいいや、これにしよう、何それ、サイダー、子供たちも、じゃあ行こう、お会計はここだ、よし、ギュッと完了、さあさあ、あそこに絶対あるって聞いてごらん、みんなこのね、栓抜きが必要でしたから、今買ったやつ、じゃん、さあ、僕のは逆に平気だった、めっちゃ美味しいよこれ、箱根ビール美味しい、うん、なんか美味しいわ、黒ビール、なんかあの高原ビールで、ちょっとそこまで別に高原高原してなかった、さあ、じゃあ、うん、取る取る、行ってみます、どっちの方が美味しい、どうやって食べるの、剥がすの、え、剥がれない、うまいじゃん、パパまで映ったよ、なんだこれ、やば、どれ、うわ、ほんとだ、進撃だ、進撃、再び私たちの体を作るタンパク質、ほら、燃えた、ほら、なったでしょ、ニロタン、どれ、揚げかま、ほんとだ、これね、さあ、リノタンがお土産欲しいっていうのでまたビール買ったところに戻ってきました、うん、最高、美味しそうだったか、面白い、かまぼこバーだって、まあこういう感じですよ、しかしすごいね、かまぼこ博物館って、これこの奥、これ電車の駅になってます、これはビールが飲めんのかもしれない、さあホテル到着しました、ルイ自分の持たないとやばいよ、さあ今日の晩ご飯はこれ餃子センターっていうところに来ました、すげえ人気、うん、高橋さんは、はーい、どうぞー、ルイくん、ルイくん、よろしくお願いします、一番左で、はい、大丈夫です、
大電球いい、ね、こっちの方が聞こえるんだけど、じゃあ、こういうのが聞こえない、うん、い箱根餃子だね、箱根エビ、はい、箱根これじゃなかった、うん、うまい、エビ、これエビ、はい、エビ餃子、はい、普通それがチーズ、はい、じゃあこれチーズ、うまいわこれ、普通の箱根餃子、おいしいわこれ。めっちゃうまらしいラーメン、ラーメン水餃子、ルー水餃子行こう、食べるよ、じゃあラーメン、ラーメン行ってみます、ラーメン、ルーク、危ない、うまっ、大食い、どら、じゃあ揚げ餃子、揚げ餃子、うん、まあ、辛いの、はい、ありがとう、このこれ、じゃあ、はい、マヨネーズ、はい、揚げ餃子行きます、揚げ餃子、今来るから、うん、うまい、